皆さんこんにちは、 KPI の原です。今回は KPI の実行を紹介したいと思います。今回ご紹介するのはこちらの K ゴールドと K プラチナムになりますね。まず大きな違いはこちら、 K ゴールドの方が厚さが 0.50 で、こちらの K プラチナムの方が 0.65 になってまして、こっちのプラチナムの方がちょっと厚くなっています。またこっちに比べてこちらプラチナの方が多孔性コーティングというものを使用しているので、どちらかというと吸汗速乾に、少し優れているような、ウェットタイプのフィルムになっています。色もこちら K ゴールドは12種類でプラチナ6種類になっていますので、いろんなカラーがありますので、一回自分のラケットに合わせて選んでいただくことができます。ぜひよろしければこちら店頭に来ていただいて、見ていただいて、自分のラケットに合うグリップを探していただければと思います。